ーって大きい声ですね、うん、いい、せーの、オーラー、ブエナスディアス、パドレス副キャプテンの山本です。皆さん本当にお久しぶりです、うん、お子様も含め元気にしてましたでしょうか。はい、我が家山本家は、あ、ちょダメだ、視線が全部そっち行っちゃってる、ごめん。オーラー、ブエナスディアス、パドレス副キャプテンの山本です。山本です。皆さん本当にお久しぶりです。お子様も含め元気にしてましたでしょうか。はい、我が山本家は相変わらずダラダラと過ごしております。本日は何かとネガティブになりがちな昨今の現状を踏まえて、少しでもポジティブな発信ができて、皆さんの明日への活力に少しでも貢献できたら嬉しいなという思いで動画を撮っております。ぜひ最後までご覧いただければ幸いでございますので、よろしくお願いいたします。少しだけ我が家の現状をお話しさせていただきますと、開業することができました。ありがとうございます。こんな大変な時期にという声もたくさんいただきますが、ここを目指して十何年間法人を務め上げてきたわけでございますので、ここからなんとか突き抜く道を模索しながら、花波をスリープに駆け上げていきたいと思っている所存でございます。あと高評価とコメントをよろしく。とはいえコロナ禍でなければなかなかの売れっ子ではございますので、逆に自分の好きなことができる時間が偶然まとまって降ってきたというポジティブな考えのもとに、今もこうやって撮影しているわけでございます。なんでカッコつけたことを言いつつも少し宣伝させていただけたらと思います。この動画をご覧いただいている方は、私の電話番号や LINE はすでにご存知だと思いますので、ぜひご用命いただければ喜んでお迎えに上がらせていただきますので、今後とも何卒ご贔屓のほどよろしくお願い申し上げます。コメント欄と、あと高評価とグッドのグッドボタンよろしく。近距離の場合はご遠慮願います。ってのは冗談ですよ。久々にお会いできるなら本当に嬉しいと思っておりますので、ぜひご連絡お待ちしております。本日のお題は、ライブのドリブル練習用に買った三角コーンをオーリーで供養しよう。イエーイ、しても、ということでございます。私ともども皆さんに本当にお世話になった山本大吾ですが、今でもレアルスクールには通っておりますが、なんともノンベンダラリな日々を過ごしているように見えます。まあきっとこんな状況なので大勢の子供たちが一緒だと思いますが、スマホでウイレばっか、荒野行動ばっかですね。でもばっかりですね、あきもだけどね、あきらもね、そんなんばっかじゃなくて、走ったり筋トレしたり大きくできたりせやーって思っちゃったりもするんですけども、そろそろ私が行ってやらせるんじゃなくて、自発的に動いてくれればなーと願いながら、父親も父親でこうやって好き勝手なことをさせていただいてきているわけではございますけども、コーンは10本買ったんですけども、10本2本は駐車場に使っておりまして、残りの8本はですね、俺らここ最近ずっと何の役にも立ってなくね、俺たちずっと重なりっぱなしでこのまま外れなくなっちゃうんじゃね、という三角コーンたちの心の声が聞こえてきましたので、よし、そんならわしがお前らを遊び倒しとるわという気持ちで、これから20年以上ぶりにスケボーをしてみるわけでございますけども、神さんからはですね、やめとけ、どうせすっ転んで骨折って仕事できなくなるだけだからディスられてますけども、逆に年齢的にも時間的にもこれこそ今しかできないことだと思っておりますので、今使わずにいつ使うのだ。バカ、心してネイキングウォーミングアップしてからトライしていきたいと思います。ではその様子は CM の後と言いながら、収益化するほどのチャンネル登録者はいるわけではございませんので、報告収入はございません。なのでもしよかったらチャンネル登録のほどよろしくお願い申し上げます。コメント とチャンネル登録とグッドボタンよろしく。チャンネル内容は私の雑多な歌や日々の Vlog、 ファミリー動画など、そこまで有益な発信ができるほどの能力はございませんが、少しでもご覧いただけた皆様がほっこりしたり前向きになれる力に貢献できたらな、嬉しいなという思いで投稿しております。加えて、しょうがねえな、なんか必死でもがいてからタクシー使ってやっかみたいになるかな、なればいいなみたいな邪念も若干ポッピングしてございますので、生温かい目で見ていただけたらと思っております。もうね、持ってるものは全部出しですよね。サバイブ、サバイブ、サバイバルしていきたいと思っておりますので、今後ともぜひご声援ご贔屓のほどよろしくお願いいたします。それではべしゃりが随分長くなりましたけども、ウォーミングアップからベンガバモー、ベンガバモー。父ちゃんの名前はパドレス副キャプテンの山本なんだけど、アキラは山金です。じゃあ山金です。
停止にしてたんだ。よし、頑張ろう。もう一回スピードないとこの幅飛ばないし、まあ下手だからなんだけど、スピードがスピード緊張したんだよ。よいしょ。決め台詞言いますか。はい、決め台詞言いますか。やんぱーす。いろいろちょっと説明させて。結構ずっと頑張ってみましたけど、何十回も。でも楽しかった。ちょっと今はね、このカップがないので、もう本当自分の言葉になっちゃいますけど、アマネセルの活動を通して、すごく教えてもらったこと、まあ当然コーチたちは自由の人で、当然サッカーもそうなんですけど、楽しむってことを本当に教えてもらいました。サッカーだけじゃなくて、全部、家族とのこの可愛い子育てと、仕事もそうだし、遊びもそうだし、音楽もそうだし、全てにおいて楽しむっていうことが本当に生きてる価値っていうか、でそれが魅力になったり、そういう世界に生きていければいいなってすごく思いましたので、なんか何言ってるのか分からなくなっちゃった。あ、
キラまとめよろしく。アキラも分かりやすい。宇宙を絶対諦めない。じゃあまた会う日まで。アディオース。アディオース。アディオース。グッドグッドボタンとコメントと高評価よろしく。チャンネル登録もよろしく。 You